台和光市に停まります。通過する朝からお取りのお客様はおからない15分発の準急伊勢鉄道雪の乗り換え。次は朝霞台です。朝霞台の次は和光市に停まります。The next station is Asaka-dai, TJ13. After Asaka-dai, this train will stop at Wakoshi. まもなく朝霞台です。お出口は右側です。朝霞台の次は和光市に停まります。途中通過する朝霞 JR 武蔵野線ご利用のお客様、お乗り換えください。東北止まり終点です。お乗り換えください。東北止まり終点です。お乗り換次は和光市に停まります。2番線急行小川町行きが参ります。黄色い線の内側へ下がってお待ちください。安全のため駆け込み乗車はおやめください。
停車いたします。あちらの道をご利用のそのままお降りください。ご乗車ありがとうございました。次は終点です。お忘れ物のないようご注意ください。The next station is Shiki. TJ14. This is the last stop of this train. Thank you for using the Global Line. ご乗車ありがとうございました。次は式終点です。お忘れ物なさいませんようお手前にお確かめください。2番線に到着いたします。お出口は左側です。引き続き下り方面ご利用のお客様、今後の下り電車は着きました方面、向かい側2番線から、失礼いたしました、向かい側1番線から42分発急行新林公園行き、その後2番線から47分発各駅停車川越市です。急行電車各駅停車川越市行きともに6分ほど遅れているとの情報が入っております。ご利用の皆様に案内ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。なおこの電車も大雨と落雷の影響を受けまして式駅到着10分ほど遅れての到着となります。ご利用の皆様に案内ご迷惑をおかけいたしまして申し訳ございません。まもなく終点の式です。お出口は左側です。1番線には空港新公園駅、2番線には